子連れハワイ旅行はレンタカーを借りることを強くお勧めします。車があれば移動先の拠点になるからです。レンタカー選びのポイントや給油方法について詳しく紹介します。こんにちは、けんちゃんファミリーです。今回は5人家族でレンタカーを選ぶ際のポイントをご紹介したいと思います。なぜレンタカーが必要なのか。子連れ旅はとにかく荷物が多いですよね。ベビーカー、着替え、ミルク、おむつ、離乳食。そしてハワイは車でしか行けない場所が意外と多いんです。移動時間に自由が利くことで観光の効率も上がります。暑さや急な雨をしのげる場所がある安心感。授乳やおむつ替えも人目を気にせずできます。子連れにとって車は移動手段というより安心できる拠点でした。でも車なら何でもいいわけではありません。ハワイ州にはチャイルドシートに関する厳しい法律があります。10歳未満の子供はチャイルドシートまたはブースターシートの着用義務。必ず後部座席に装着し、助手席に乗せることはできません。これらの法律に違反すると罰金が課せられたり、事故等で怪我をした時に保険が下りなくなってしまいます。チャイルドシートを3脚取り付けるとなると2列では物理的に無理でした。つまり選択肢はミニバンか3列 SUV の2択になります。ミニバンが運転しやすそうだけど、日本と違ってアメリカサイズ、例えばトヨタのシエナ、日本ではおなじみのトヨタアルファードより一回り大きいんです。全然ミニじゃないんですよね。運転しやすさでミニバンと SUV の違いはそこまでないのかなと思います。SUV を選んだ理由は料金がミニバンより安かったんです。ミニバンは9日間でトータル$300高くて、理由は分かりませんが SUV の方が多く流通している？それともミニバンの方がファミリーに需要がある？ご存知の方はコメント欄で教えてください。選んだ車がこちら、フォードエクスペディションマックス。通常モデルより荷室を30センチ長くしたマックスというグレードです。3列シートのフルサイズ SUV で全長が 5.6 メートルあります。3列シートを起こした状態でも奥行き約75センチのラゲッジスペース。空港到着時に大小スーツケース5個とベビーカーを無理なく詰め込めました。海に出かけた日は膨らました浮き輪をそのまま運べてとても楽でした。これがマックスにした最大の理由です。どうですか、乗り心地とか感想をお聞かせください。乗り心地いいですよね、しゅんちゃん。いいですか、広いもんね。3列シートで2列目は2人掛けで後ろは3人掛けですね。こんな感じですね。真ん中に液晶モニターがついてて、両サイドはアナログ、ハンドルのボタンがついててかっこいいですね。ハンドルドアグリップがここです。ここ手前に行くと開きます。液晶もでかい、12インチかな。今 Apple CarPlay で画面を表示させてます。エアコンは可視表示でちょっと分かりづらいです。多分25度ぐらいかな、今設定で。シートにはシートクーラーとシートヒーターついてて、ステアリングヒーターもついてますね。シフトはダイヤル式になってます。ちょっと分かりづらいの、ここはね。ドライブモード、普段は2区で4区に切り替えできますね。サンルーフついてます。いいっすね。開けてみようかな。オープン。わあ、いや、いいです。綺麗。
ドムーンルーフ、開放感があります。ただ開けとくと暑いとか文句言われるので閉めときましょうね。アイドリングストップもついてますね。 3.5 リッターだから V ローかなこれは。そして意外だったのが燃費。このサイズ排気量でリッター8キロでした。おー、パワーすげえ、この急坂を。ここまでメリットを紹介しましたが、デメリットもあります。KCC では駐車スペース探しに少し苦戦しました。コンパクトカーなら入れそうな場所も、このサイズだと見送る場面も。今映っているのがホールフーズの駐車場。区画の横幅が日本の駐車場と同じ感覚です。隣が大きな車だと乗り降りが無理だと思いました。ここは諦めて奥の空いている場所へ移動します。ちょうど3台空いていたのでここに止めました。あと意外と盲点だったのが車の車高です。ワイキキ市内は天井の低い駐車場が多いんです。例えばロイヤルハワイアンセンター。車高制限が6フィート2インチで、この車は6フィート4インチ。アメリカといえども駐車は場所を選びます。コストコにあるガソリンスタンドの給油方法についてもご紹介します。コストコのガソリンスタンドを利用するには会員カードが必要です。日本のコストコ会員カードで買い物は問題なくできますが、ガソリンスタンドに限ってはエラー表示で使用することができません。店員さんに手伝ってもらいます。Excuse me, international card please で通じました。店員さんも慣れているのかすぐに来てくれました。支払い方法はプリペイドカードかクレジットカードの2択。私の持っていたビザカードはこの機械で読み取れましたが、一部のビザカードでは読み取れないケースがあるそうです。そうなったら店内に入ってプリペイドカードを購入してください。満タン給油で 23.1 ガロン入りました。この日のガソリン価格は1ガロンあたり 3.799 ドル。上の数字が満タン価格で 87.76 ドルでした。これでまたたくさん走り回れます。子連れハワイ旅行でレンタカーを借りてみて、私たちにとって本当に心強い存在でした。荷物の多さも急な雨も移動の自由さも、車があったから余裕を持って動けました。その中で今回選んだ3列シートのフルサイズ SUV。広さや快適性は申し分なし。ただし駐車は場所を選びます。車高を考えて便利さを優先するならミニバン。アメリカらしい非日常を味わうならフルサイズ SUV。どちらを選ぶかは家族次第ですが、車があること自体が大きな安心につながると感じました。これからハワイ旅行を考えている方の参考になれば嬉しいです。今回はここまで。この後もハワイ旅行はまだまだ続きます。コストコやダイヤモンドヘッド、ポリネシアカルチャーセンターやアウラニディズニーなど、よろしければチャンネル登録や高評価をお願いします。